新型コロナウイルスによる肺炎で急逝した志村けんさん、享年70。離婚を貫き子供を設けることはなかったが、晩年に子供への思いをより強めていたことは、本誌、女性セブンを含めて複数のメディアが報じてきた。その背景には、あまり知られていない過去が影響している、プライベート写真。麻布十番をミニスカートの女性と歩く志村さん。